校沖縄中央学園子ども保育科1年の萩野咲です。愛知県出身です。高校の時にどこの学校に進学しようか迷ってる時にお母さんから沖縄にこういう学校があるよって教えてもらって、それをきっかけで来ました。お母さんがもともと沖縄の出身でこの学校のことを知ってて教えてもらいました。お父さんはちょっと寂しそうで、あんまりいいよいいよみたいな感じじゃなかったですね。やっぱ将来につながることなんで、この学校で勉強したいっていうのをしっかり伝えて説得っていうか、そういうのしました。グループワークが多かったりとか、みんなでやる活動が多いので、知らなかった子とかもすぐ友達になってワイワイ楽しくやれてます。思ってたより結構過ごしやすいなっていうと、流れがのんびりしてて自分には合ってるかなって感じ。海があるからかわかんないけど、気持ちいい風が吹いてるので、それが過ごしやすいようにかなって思います。沖縄の人の話し方だったりとか、人のペースが多分ゆったりしてるかなっていう感じで、それが全体的な流れみたいになってるかな。みんな初対面でも下の名前で呼び捨てから入る、結構フレンドリーな感じがあって、それは地元とはちょっと違うかなと思ってびっくりしました。今は慣れてきました。次は地元で結構好きで行ってたんで、サイゼリアがないのがちょっと残念かなって思って授業でやーなれるふかなれっていう、家でやってないことは外でもできないよっていう方言だったりとか、友達がすごいっていう意味でシーとかデージって使ったりするのが覚えた方言です。中身汁とタコライスが好きです。スーパーとかでも売ってるので買ってきて作ったりします。紅芋タルトとかチンスコもいろんな味があったりするので、それを選んで買ってきました。お母さん、パパ進学沖縄に来るっていうのをその理解してくれたりとか、一人暮らしだったり学費っていうのを全部出してくれて、すごい感謝してます。ありがとうございます。一人暮らししてご飯だったりとか掃除だったりとか、改めその親の凄さっていうのが分かった。うわーダメだ一人暮らしで今までやってくれたこととかの凄さが分かったので、感謝してます。あんまり連絡できてないけど、これからはちょっともうちょっと連絡しようかなと思います。いつもありがとう沖縄は車社会なので、来る前にその免許を取っといた方がいいかなって思います。他には12月になって寒い時は寒いんですけど、急に暑くなったりすることがあるので、衣替えしても半袖はしまわない方がいいかなって思います。専門学校沖縄中央学園はみんなで楽しく保育について学べるので、ぜひ来てくださいね。めっそうね笑っちゃう